ございます。雪村泉です。佐野元春です。TBS ラジオゆいわいでお届けしておりますね。ゆりのようこそいらっしゃい。この時間は経図電機、東京カリンとほか各社の提供でお送りします。今日は豪華なゲストお二方、はい、佐野元春さんと雪村泉さんでございます。どうも佐野さん、はじめまして。はじめまして、ありがとうございます。泉さんととんこちゃんとは何回目ですか？何回目かね、覚えてない。どうも本当に朝早くからありがとうございます。こちらこそありがとうございます。楽しみにしてました。そうですかね。でも佐野さんと雪村さんって本当に組み合わせとして聞いたらね、うん、そうですね、雪村泉ちゃんが佐野さんの大ファンだ、うん、ファンレター書いちゃったの、書いたの、うん、昔から好きだった。何年前か覚えてない。もう手紙もらった時にはびっくりしましたね、はい、その手紙はまた傑作で、はい、出だし言ってもいいですか？お、はい、私は雪村泉と申しまして古い歌手でございます。って書いてあったの？それが第一行目でした。ね、すごい。でも雪村泉さんは佐野元春さんの詩が好きだってね、うん、で最初で最後のラブレター書いたの、ね、最初で最後のラブレター。最後って言わない。いや、そうだ、だ一回しか書かんってこと。書いてない。そうですよね、他の人にね、うんうんうん、ね、それで佐野さんは泉ちゃんのことは、はい、子供の頃からもちろん存じ上げてました。まあ、テレビと通じてね、うん、また両親も雪村泉さんの歌を聴いていたということなので。お父さんとお母さんはダンスやってて。そうですね、新橋フロリダなんかで踊ってたの。そうらしいです。僕は生まれてないから。生まれてないから。その時私歌ってた。そうなんです。で写真なんか一緒に撮ってた。あ、それは分からない。なんか撮ってたってなったじゃん。両親となんか映ってんの。ですので両親が雪村泉さんの歌声を聞きながら、はい、まあ愛を育んでいたと言いますかね。そうですよね。で僕はポコッと生まれたわけです。で生まれたんです。そう、ポコッと雪村泉さんの歌を聞いて、そして赤ちゃんできたわけですよ。そうね。そうか。そうよ。私のね、この方でも私の1週間お兄さんなのよ。誕生日だね。誕生日だね。魚座。3月生まれなんですよ、2人とも。あ、そうなんですか。そうなの。私が20日で、はい、僕は13日なの。そうですね、うん、はい。だからお兄さんって言ってるの。もうデビューの時とかそういう話は前に聞いちゃったんだよ、池村泉さんにはね。だから、彼女の歌のこれ、はい、本当に素晴らしいですね。1950年代、こんなにね。そうですね。まず、うん、このスーパーシックという、うん、これは言ってみれば、はい、記念アルバムですね。木村さんも歌手を始めて、うん、60年やってますから、うん、その記念でベストアルバムを出そうということで、で50年代から歌われてますからね。50年代からのレコードをあとまとめてみました。うん、素晴らしい曲がたくさんあります。これは佐野元春さんの FM の番組にゲストでお出になって、それはきっかけで作ろうかと。はい、だ何がね、人生わかんないよ。すごいですよね。びっくりしちゃう。覚えてない曲がいっぱい入ってて、びっくりしちゃった。でも、思い出ワルツってよ、うん、ね、一説によって20万枚売れたっていうの。当初はすごい。そうそうそう。5万枚売れたら大変だったのね。いやいや、そんなことない。それが20万枚。あの頃5万枚じゃない。20万枚売れたの、シェーンの主題歌じゃないの。いや、20万枚もそうだって。そうなの、はい、知らない、そんなの。知らないだってよ。思い出ワルツ。聞けばみんな、ああ、これはデビュー曲ね。そうですね。聞いてみよう。うん。うん、Again with you, let no other hold your charms. If my dreams should all come true, you'll be waiting for my arms till I kiss you once again. Keep my love locked in your heart, darling. We will never have to part, though it may break your heart and mine. The minute when it's time to go, remember dear each word of mine that meant I love you so till I waltz again with you.
Just the way we are tonight. 思い出はですちょっと途中だけどもね、はい、あと CD 皆さん詳しくお話するからこれ聞いてもらえば50曲入ってるんだ。もう聞いていただきたいです。思い出のワルツはじめ、うん、50曲市村ジミさんの、うん、元原くんが作ってくれたんじゃない。それは後のやつ。あ、そうか。それは後のやつ。そうなの。 あれはまた素敵な歌なんです。それもいいの。それと変わってないんだ。これは当時16ぐらいの時歌ったの、はい、うん、そうですね、16歳ですか、うん、でこの歌唱力すごいですね。歌唱力って何。歌唱力ってこのなんですか、もう何て言ったらいいんですか佐野さん。まあ当時はね、はい、あの雪村さん三人娘なんて呼ばれてたでしょ。そう、しばらくしてから三人娘だったね。千恵美ちゃんとね、はい、ひばりちゃんとね、うん、そう、千恵美ちゃんが帰ってきたの迎えに行ったの覚えてる。あ、その時ね、はい、千恵美ちゃんがすっごい私のことをね、うん、あの思い出のワルツ、ティラーワルツをねレコーディングしちゃった子がいるって。彼女もレコーディングする予定だった。予定だったそうなの。そうなの、ね、うん、はい、それでね言われて、どの子かしらと、あの子、あ、シミチョロだわってね。ライバル意識がなくなっちゃったんだって。そう、清水が出てたんだね。清水が2センチ以上出てたんだって。ああ、白いシミチョロだから。そう、だからちょっと勝ったわみたいな感じだったんですかね。本当に清水さんが歌うはずだったんだけれどもね。でもまあそのシミチョロ事件があって、まあこの子だったら歌っていいわっていう話になったそうです。これもそうだけども、あの頃はみんな向こうのアメリカの人の歌ってるのを大体歌ってました ね、はい、日本のあのね、あの人もみんなそうですよ。そうですね、そうですね、昔は外国の曲を訳してね、訳して歌ってたでしょ。懸命辞書を引きながらね。そうよ、うんうん、ドリスデーのケセラセラなんかそうでしょ、うんうん、私がお嫁に行く人は。聞いてみよう。聞くの。うん。私がお嫁に行く人はどんな人？お金持ち、それとも貧乏絵描き？ケスラスラ、心配せずに神様の手に任せましょう。ケスラ。When I was just a little girl, I asked my mother, what will I be? Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. Que sera, sera, whatever will be, the future's not ours to see. Que sera, sera.What will be, will be.あ、雪村いじめちゃんはこう私より上なんですよ、はい、でもお姉様っていうか憧れのね、あのだったでしょ、でこういうメロディーって今までなかったのよ。あ、そうでしょう。僕の子供の頃とかなんか で、 で、ね、でみんな向こうからどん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 入ってきてさ、うん、新しかったのよ。あ、そうか。ひばりさんはもうだってずっと日本のね、り、うんご言い訳とかそんなもんでしょ、うん、はい、だからエリチェミちゃんとひばりちゃんが向こうの歌をどんどん入れて、そうそう、ね、だそれは新鮮、うんうん、とっても新鮮。今でもひばりさんが一番若いのよ、5月だから、うん、あ、ちえみちゃん1、私3、ひばりさん5だの。みんな同じ年、同じ年の1、うん、3、5だ、そうなんだ、うん、でも佐野元原さんやっぱり向こうの当時の歌はいい歌を、はい、ねえ、はい、僕もね、うん、実際はまあ雪村さんがこう活躍なさってた頃っていうのは知らないわけですよ、はい、やっぱりお父さんお母さんから教わったという感じですね。でお父さんお母さんもやっぱ50年代の洋楽が好きでしたから、その中に雪村さんのレコードが混ざっていたということですね、うん、なんですよ。そうですよ ね、 ね、はい、まだまだこの後続きます、はい、後でね新しく録音したのいいんですよ。そう、東京このねシックというね、はい、東京シックおしゃれ、 I am sick って言ってるじゃない、ね、おしゃれ東京おしゃれだな、うん、今日は佐野元春さん雪村泉さんですよ。大沢優里の UU ワイド。おはようございます、雪村泉です。佐野元春です。スーパーシック雪村泉オールタイムベストアルバム、ぜひ聴いてください。さあここで一息つきませんか。タタタ
AGF 有利のおしゃべりカフェ。この番組はコーヒープリーズ AGF の提供でお送りします。今日は佐野元春さんと雪村泉さんに来ていただいて、後ほどね、佐野さんが作った東京シック、これ病気のシックと、から、なんとおしゃれのシックって我々発音できないよ。そうですね。うん。でもね、シックっていうのが、あれなのね、シックは病気で、うん、シックが、おしゃれな感じ。おしゃれな感じね。発音間違えると随分狂っちゃう。そう。最初私東京、カタカナで書いてあったので、うん、どっちなんだろうってすごく思いましたが。でも、あの時ってアメリカ行くのもね、大変な時代よ。飛行機、プロペラだった。泳いで行かなかったよ。プロペラ。なんだっけ確かプロペラでしょ。そうですよ、ね。プロペラで行くんだよ。そう、プロペラ。うん、ね、うん、だから、あまり向こうに行かないときに、英語ね、うん、あんまよくできないのに向こうに行って、よく向こうでいろんなオーディションを受けたりなんかしましたね。うん。譜面持ってって、はい、ちゃんと お金で、ピアニスト代とか全部払わなくちゃアルバイトしなきゃな。そうそう、アルバイトやってた。ビーズ詰めたりいろんなこと、そう、詰め物するのアルバイトやってた。でオーディションを受けに行って、うん、ねえ、アメリカの歌番組に出演なかったでしょ。覚えてますか？覚えてない。エド・サリバン・ショー。あ、エド・サリバン・ショー、あれが最初だっけ。エド・サリバン・ショーが先生、あとビクター・ボルガ・ショーとかいろんなのやらせてもらったよね。すごいね。え、すごいもんですよね。それが10代ですか？知らない。10代。それは20代。20代4代入ってましたね。うん、私16がデビューだから。あ、そうですよね。うんうん、はい、うん。そうね。うん、そう。あのね、はい、この恋人になってって、これはすごいですね。はい、この前。これはね、はい、もう、ラジオ聞いてください。この後、レコード書かせていただけると思いますけどね。うん、すごい。すごい。これも今で言うとこのラップミュージックですね。うーん、言葉がいっぱい出てくるんだけども、それをね楽しげに歌ってるんですよね。そう、このねアルバムの中にね、うん、入ってるんですよ、はい、ビルボード東京でね、うん、あれはあれですか、佐野元春さんのコンサートにゲストできた。そうなんです。ビルボード東京っていうライブハウスでね、去年歌ったの。歌ったの。春夏秋冬、ソフィー朝晩、あなたが来なければ私はダメなの、あれ歌ったの全部、はい、完璧に。そう、それでもう歌い終わった後お客さんがいっぱい拍手したね。嬉しかった。ああ、そう、覚えてないわ。CD、なんでも覚えてないんだよ。何でも覚えてない。本当に、まあいいや。もういいから切れそうでした、私。聞いてるだけで。皆さん、聞いてください。恋人になってフルで聞いてもらいましょうか。いなけりゃ私はダメなの。わずかに半日離れていてさえ死ぬほど寂しく悲しくなるのよ。どこへも行かずに一緒にいてちょうだいね、きっとね。電話をかけようか車で行こうか、とにかく今すぐあなたの声を聞かなきゃ眠れぬ。安心できない、ご飯もろくろく食べられないのよ。いつでもどこでも一緒にいてちょうだいね、お約束。寂しく悲しくなるのよ。どこへも行かずに一緒にいてちょうだいね、きっとね。 I want you to I want you to
これを歌ってたのよ。すごい。生で。歌ってたのね。どこで息継いでたんだろう。本当に。ね、でも、これは昔の録音でしょ。そう、うん、でも、うん、まあ、70ね。はい、まあ、そう、こう、こう、まあ、こう、はい、これなってんで、はいはい、だけど、歌ってね。まあ、実はですね、僕のライブに、この、うん、あの、うん、泉さんが出てくださるということでね。うん、あの僕からのリクエストだったんです。この曲を歌ってほしいと。ただね、内心は心配だった。大丈夫かなと思ったんだけれども、うん、まあ当日本番はね、見事に歌い切って。ビルボードでね。もうお客さんも大きな拍手してました、ね。リハーサルしたの？はい。やっぱ一回やったり。一回リハーサルしました。うわ、一回だけ？すごい。すごいですよ。ね、もう頭の中にもうなんかもう入っているんですね。ね、はい、すっかり。いや、覚えるのが大変だった、この曲は。それだけ。あ、それを覚えている。ああ、やっぱりね。恋人になってでございました。この後のコーナーもね、お話伺いますよ。佐野元春さん、それから雪村泉さんです。佐野元春さんと雪村泉さんにね、AJF のコーヒー牛丼セットそれぞれ差し上げますからね。はい、AJF ゆりのおしゃべりカフェ、この番組はコーヒープリーズ、 AJF の提供でお送りしました。大沢優里の UU ワイド。おはようございます、雪村泉です。佐野元春です。スーパーシック雪村泉オールタイムベストアルバム、ぜひ聴いてください。10時で楽しみにしてください。かけますからね。ジョイフルホンダ UU トークガーデン、この番組はジョイフルホンダの提供でお送りします。今間違っちゃったけど、雪村ってのは築地の料亭の名前だったんだね。そうなの。え、ね、そうなの。その前はね、草染泉っていう名前だったの。え、草染さんですか？そうなの。だけどね、はい、あの、東宝の社長さんがね、うん、あの、なんかいらっしゃって、丸尾長健さん。丸尾長健って、日劇ミュージックホールの演出やってた。そう私見に行ったことあるの。うん、日劇の。いや、その胸いいから、この子に名前考えてくださいよ、ったら、自分これから、あの、雪村行くところだから、ああ、それで結構ですって、その料亭の名前が。築地の料亭の名前。そう。雪村。そんな簡単に決められるんですかね。でももう本当にすっかり雪村泉さんですよね。そのがいいもんだって、はい、うんうん、もう何回も行ったわよ、食べに。前の名前をすっかりもう忘れてしまいました、もう。本当に、うん、ねえ、うん、でもやっぱりテレビがね、はい、まだできてない頃でしょ。そうでしたね、デビューは。そうなの、うん、それでもすごい人気になってたから、ラジオだけでね、うん、だから皆さんはラジオで歌声を聞いて、うん、そして映画館に行って姿を見るという、どんな人だろうってね、三人娘のね、うんうんうん、あのエスカレーターじゃなくて、あのジェットコースターみたいになってた、あのシーンは有名だ。いいわよね、あれはね、うん、一番有名ですよね、うんうんうん、はい、うん、それリアルで見てたから、僕はあ、お姉様だなと思ってた。あれをリアルで見てたの？見てんだよ、もう。へぇ、そりゃそうですよ。歳だもん。歳だもんって言うな。若いよ、みんな。そう。はい。もう、佐野さんも入れないんで、この世界。リアルじゃね、またお腹にもいねえんだから。確かに。歳関係ない。ね。歳関係ない。関係ない。あのね、この後で10時台聴いてもらう曲聴いたらね、はい、歳関係ない。本当に。素敵ですね。うん、高峰秀子さんの銀座カンカン娘。あね、うん、これも一世風靡したでしょ、うん、また都電が走ってんですよ、銀座4丁目あたりよ。都電って何？乗ったことないきっとね。鎌本とだって ほらお嬢様ですから。銀座カンカン娘ですから。あ、そうか。銀座のカンカン
それからこの曲を聞くとやっぱり都電が入ってるというか服部時計店とか思い出すんですよね。あ、そう、和光の、ね、いやでもかっこいいな、銀座有楽、銀座当時の歌謡曲との銀座とか有楽町が舞台になった曲多いですね、うんうんうん、やっぱり中心ですよ、はい、渋谷新宿その後だもんね。あ、そうか、うん、私ねいつも思うの、有楽町と新橋どうしてこんな古い駅なんだろうと思うのみんな駅新しくなってんのに、あれ作り変えられないんだよ、ね、あれは古い良さをそのままわざと残しちゃう、残してんのか、うん、あ、それも your sense でもあれ宣伝の駅そのままだもん、そういう、ね、柱も何も、うん、だから作り変えようができないんだよ、あれ、うん、ね、あ、そうか、そうなの。もうちょっと時間になっちゃうんだけど、 あのね飛行機雲歌ってるんですか、うんうん、これはユーミンの、はい、ね、はい、うん、風立ちぬのね、うん、はい、うん、これ先に歌ってたの覚えてない、いや、ユーミンさんがデビュー前、そう、これなんかあの雪村泉さん、ユーミンさんより私のが古いでしょうけどさ、雪村泉さんになんかあの書いてくれたの、っていうお話だった、荒井由実さんが、はい、ああ、それを歌って入ってるのね、うん、あ、そう、そう、でもこれは発売しなかったのね、発売しなかったの？当時は。何のために作ったの？いや、聞かれても私たちではちょっと答えられないんですが。90年のアルバムにようやく収録されて日の目を見た。あ、よかったよかった。そう。そう、はい、あ、じゃあほんのちょっと。はい。飛行機雲、雪村いじみさん。うん、白い坂道が空まで続いていた、ゆらゆら影ろうがあの子を包む、誰も気づかずただ一人、あの子は登ってゆく、何も恐れない、そして舞い上がる、佐野元春さんからこれ雪村泉さんの声って何とも言えないでしょ、何とも言えないですね、うん、あのまあ僕もシンガーなので、うん、どうしてもこう、歌声にこう耳がいくんだけれども、3つか4つね歌声を持ってるんですよね、曲の内容によってね、うん、歌い方が少し違うのが僕は分かりますね、だからその使い分けをね、うん、どうやってんですかって言ったら、私分かりませんよっていう無意識にやられた、そうでしょうね、それがすごい、そう、答えにくいことはもう忘れたとか、そうですね、大体ね、はい、あのこの年になるとそうなんです、はい、佐野元春さん雪村泉さんでございますさて、佐野元春さん、ビルボードライブスモーク&ブルー2014が行われます。4月27日日曜日と4月28日月曜日、4月27日日曜日は4時半と7時半、28日月曜日は6時半と9時半2回行われます、はい、4月27日と28日日月、六本木ビルボードライブ東京で行われますので、ぜひね、佐野元春さんの演奏も、皆さん歌も聴きに来てください、はい、コンサートに関するお問い合わせはビルボードライブ東京 03-3405-1133
03-3405-1133 までどうぞ。4月27日日曜日は4時半と7時半、28日月曜日は6時半と9時半2回、六本木ビルボードライブ東京で行われる。あそこ素敵なとこですもんね。素敵ですね。食事もできます。公園がそのままね、はい、庭になっててガラスがパーッと開いていいとこですよね、はい、うん、ビルボードライブ東京ぜひ皆さん03-3405-113303-3405-1133お電話なさって、ぜひ佐野元春さんのライブお気になってくださいね、はい、私も行きたくなった。そうですね、おしゃれですよ。素敵なんですよ、ね、どこ行ったって超満員だもん、超満員だもん、そうですよ、切符なかなか取れませんよ、早くしてください。今日は佐野元春さんとに雪村いずみさんに来ていただいております。東京シック佐野元春&雪村いずみというビクターエンターテインメントからこれ発売になっておりますけども、はい、CD と DVD 豪華ブックレット付きですけども、うん、これを歌作ろうと思ったのは記念でやっぱり60周年、そうなんだね、あの、うん、雪村さんと何回かお食事していて、うん、でなんか急に盛り上がっちゃって一緒に歌おうみたいな話になだったら僕作りますって話になってね、で、はい、あのお互いに東京生まれ東京育ちなんで、やっぱ東京をテーマにおしゃれな街だ書いてみようと思いました、うんうん、ねえ、はい、でもあのそのレコーディングの時の、はい、もうこれがね、まあ、聞いていただくと分かるんですけども、はい、あの豪華ビッグバンドですね、ビッグバンドジャズオーケストラの形式で撮って、うん、で雪村さんもそこにいて、で編曲が前田則夫さんという、ピアノのね、もう本当に戦後ジャズシーンを引っ張ってきた素晴らしい編曲家ですね、豪華メンバーですよね。これ同時に撮っちゃうんですよ。同時に撮りました。すごいね、テイク1、2、3撮りましたけれども、はい、結局僕たちテイク1ですよね、使ったのはね、はい、一発撮りです。そう、何曲かあるんですけど、もう憎しみはないという曲ね、お二方で歌ってます、はい、聞いてみましょう。はい、どうぞ。穏やかな朝まであと
けなくても憎しみはないから、佐野元春さん作詞作曲も憎しみはない。雪村いづみさんが佐野元春さんのファンだという、まあ、パンフレット全部集めてるっていうぐらいだけども、ね、立ってまで見に行くっていうぐらいだけども、コンサートでね、やっぱり詩が好きだっておっしゃったけども、そうね。うん。え、全部いいよ。いいよ。だけど、詩が好きだって言ったじゃないのよ。そうか。そう。フォローのしようがない私をどうしたらいい雪村いづみさんのコンサートのお知らせ、はい、3月28日の金曜日、3月28日金曜日、日本橋三越本店本館6階三越劇場で行われます。3月28日の金曜日ですね。コンサートに関するお問い合わせはミューズプランニングまで、詳しく聞いてください。 03-6452-2565 03-6452-2565 までどうぞ、3月28日の金曜日、日本橋三越本店本館6階の三越劇場で、生村いづみさんのコンサート、はい、ミューズアプランニング03-6452-2565までどうぞ。そして、元祖三人娘として活躍した国民的シンガー、75歳を迎えてなお輝き続ける雪村いづみさんの60周年を記念して、レーベルの枠を超えて選曲されたベストアルバム、佐野元春さんが監修してますけども、うん、ジャズ、マンボ、ロック、ミュージカル、シャンソンなど、元祖 J-POP プリンセスのえりすぐりの50曲が CD2 枚組スペシャル DVD& ブックレット付きですが、ビクターエンターテインメントから価格税別6000円で発売中、全国の CD ショップのほか TBS ショッピングでも発売中ですね。ラジオショッピングは 0120-234-954 0120-234-954 番までどうぞ。 TBS ラジオショッピング 0120-234-954、 これ50曲豪華によく音源がありましたね。そうですね、50年代からのレコード、まあ、レコードだけじゃなくってね、なんと DVD もついてる。そう、これがだから、あの雪村さんといえば、うん、まあ、国民的なね、うん、なんていうかミュージカルスターでもありましたから、うん、まあ、その頃の当時の映像も DVD ミニ、そう、収めてます。その歌ってるシーンがこう出てくるんです、抜き出してね、うん、その中に古川ロッパさんの顔とかね、万純三郎さんの万純さんの顔、はい、ね、それから、うん、あの高島忠夫さんとかね、はい、フランキー坂井さんとか、はい、大変な貴重な貴重な、ね、それがみんなお若いのね。そりゃそうで、泉ちゃんが15、6とは17歳だから、ね、そうですよ、うん、そう、その映像も入って本当に可愛くて綺麗、本当にぜひね、うん、はい、という見て聞いていただきたいです ね、 ですね、うん、見て聞いていただきたい、はい、見て聞いてお願いします。もう一曲、東京四区、このタイトルの、それ以外にもあの佐野さん2曲かな、3曲歌ってるんです、はい、アルバムではね、はい、一緒に歌ってるのは東京シックですが、これやっぱり2人は東京、東京だし、そうですね、うん、はい、で、うん、まあ、とにかくね、レコーディングやろうっつってね、うん、まあ、いい加減なレコーディングじゃなくて、うん、雪村さんが50年代の時にやっていた、うん、あのビッグバンド形式のね、一発撮りのレコーディングやりたいと、まあ、僕思いました、はい、それでまあ昨今ねレコードが売れないんです、だけどもね、うん、頑張って、うん、いっぱいミュージシャン、素晴らしいミュージシャンたち集めて、音がいい、はい、すごい音、頑張って作りました、ね、はい、歌ってどうでした、やってみたら大変だった、いや、すごかった、あんなスタジオのあんな風景は何十年も見てないし、ないですよ、あんな風景ってどういうこと、いや、あのスタジオのあの景色、うん、もう大きなスタジオに、ね、すごいの、何十人もミュージシャンたち入れて、ね、ビッグバンドの皆さんがどーんと中に入って、はい、こういうレコーディングはもう今ほとんどないんです、ないでしょう、はい、ないです、見たことないです、ね、でどう歌う、渡されてスッとこう覚えてスッと、
いやでも歌った時は2人だけでこうやって顔見合わせながら、うんうん、練習はしたでしょ、うちで練習したわよね。しなきゃダメよ。そうそうよ、覚えなきゃダメよ、うん、ね。難しかったですか、歌詞覚えるのは、うん、歌詞覚えるのはやっぱり難しいわね、うん、シンコペーションとか多いからね、うん、でもね、うん、あの当日もう見事に、うん、あの歌い切ってくれて、もう本当感激しました。佐野さんとのね、うん、あの要するにこうお二人で顔見合わせながら一緒に歌われるその DVD もあるんですけれど、うんうんうん、またこれがまたいいんです、ね、楽しかったよね。楽しかった。仕事やってる気全然なかった。これから皆さん聞いてもらうけど、本当に楽しく歌ってるな、うん、バンドも楽しく演奏してるなっていうのが伝わってくる。ね、東京シック。ほんの少しのルーズと。シャンペンを詰め込んで窓の外がいい天気、今からどこかへ出かけよう、世の中嫌なことばかりじゃない、落ち込んでないで街に出かけようよ、いろんなこときっと知りすぎたんだ、ほんの少しだけ知りたいんだ、窓の外がいい天気、今からどこかへ出かけよう、世の中嫌なことばかりじゃない、街に出かけようよ、街には素敵な偶然に満ちてる、不思議だと感じる心忘れないで、魂のスクールを加速して、世の中嫌なことばかりじゃない、落ち込んでないで街に出かけようよ、街に出かけようよ、街に出かけようよ、
いや、本当にいい、いいですよ。ありがとうございます。元気でちゃう。そう、ね、外に出て、街歩こうよ、元気だ。そう。今、いろんなことあるじゃない。ねえ。だって今、このレコードはさ、銀座とか有楽町で聞いてくれてる人いっぱいいるんだよ。車運転しながら聞いてる人もいるし、ね。車運転しながら。ラジオ、カーラジオあるんだもん、だって。それありますからね。いやでも本当に ね、彼の曲、詞、全部すごいわよ。すごい。もうびっくりしちゃうわよ。このテンポの良さもいいしね、よくついて歌ってる。本当すごいわよ。それで、大概、一回目が取られるわね。テイクワンね。一回目が一番いいのね。そう。二、うん、度目三度目色気出ちゃうんだよね。いや違う、緩んじゃう。緩んじゃう。わかりました。そうなの？わかりました。気持ちも緩むし、ね、そうね。口も緩むの。食べるじゃん。そうなの、うん失礼しました。大先輩に。すいませんね、本当にもう。親父が東京シック、佐野元さんと雪村泉さん。CD と DVD に豪華ブックレット付きです。発売元はビクターエンターテイメント。ぜひね、価格は税別3,500円。これは本当にレア物になっちゃうからね。これはいいですね。みんな買います。本当に。CD に関するお問い合わせ、ビクターエンターテイメント。0570-010-115。0570-010-115ビクターエンターテインメントまでどうぞ東京シックというね、はい、0570-010-115までどうぞ、うん、いいお仕事していただいて嬉しいですよ。ありがとうございます、ね、このアルバムとともにこのね、東京シックもいいですよ、これからも泉ちゃん